Hallo zusammen und herzlich willkommen da wieder zu einem neuen Video da auf meinem Kanal. Und zwar gehen wir da weiter, was mir da vorgestellt kann, auf den Weg. Oder wir gehen da zuerst mal zu dem da. Mongolisches Gebiet. Das heisst, das können wir sicher irgendwie einnehmen oder so. Wow. Oh. Take the Vorräte. Oh. Scheiße. Gibt es irgendetwas zum Einsammeln? Vorräte? Für was kann ich überhaupt Vorräte? Hallo? Ja, komm. Ui. Ein riesen. Hm. Siech. Hey. Ist das eine Bombe? Hey. Egal. Wow, ich kann klettern. Ich bin wie ein Ninja. Hui.
ユナだ。Sicher. ジェン、待ってたよ。一人で倒したのか。来るなら早く来て。危うく死ぬところだったよ。猛虎が捕虜を連れて川上に向かったらしい。鍛冶屋を見たって人もいる。弟か。もしかしたらね、金田の入り江の近くに野営があるって聞いた。場所ならわかる。力を貸してくれる人は見つかった？いや、まだ探しておる。じきに誰か見つかるさ。後でタカも手伝ってくれるよ。ああ、もうすぐあの子に会えるんだね。お主はいい姉だ。そんなことない。兄弟とはそういうものだろう。あんたにも兄弟はいるの？俺の身内は叔父上だけだ。助けた後はどうするの？休みたい。叔父上がいらっしゃれば島は救われるからな。そればっかりだね。勝てるはずのない戦を制してきたお方だぞ。お主は弟を助けた後どうする？実は考えてる暇はなかった。傷はどう？もう痛まない？ほぼ治った。お主の手当てのおかげだ。あんた心の内は明かさない男だね。そう見えるかもな。武士ならば感情を御せと叔父上に言われた。幼い頃から受けてきた教えだ。なんだか生きづらそうだ。それがものの札。よし。Majestätisch. Oh. Oh. Oh, sorry. この先に川を見渡せる場所がある。そこからなら野営がよく見えそうだ。あれが野営？入れそうにないな。数日でしつらえたものならばどこかに隙間がある。探すぞ。タカを助けなきゃ。敵に騒がれずに。何か手があるはずだ。奥の守りは硬そうだ。あの岩は登れそうだ。足場が緩いと崩れる。気づかれるよ。正面の壁は出来上がっておらぬな。隙間があるかも。正面の壁に隙間がありゃ中に忍び込める。そして猛虎を全て切り伏せる。もし手違いがあれば捕虜が殺されるよ。何度も見てきたんだ。忍び込むしか手はないからね。まるで野党だ。不満でもあるのかい？この島はかつて賊がのさばっていた。しかし武士が乱を鎮め正義をもたらしたのだ。我らは誉れと共に生き、誉れのために身を捨てる。かつて我が父も平和のために命を捨てた。
私だって同じだよ。だけど今はやらなくっちゃ。叔父上の教えに背くわけにはいかん。今は目をつぶって家族を助けたいんだ。あんただってそうじゃないの？近くに寄ってみよう。様子を探りたい。それじゃあ暗くなるまで待とう。行くぞ。タカは苦労してるんだ。猛虎が来る前から。守ってやったのだな。兄弟だからね。タカは盗みを嫌ったけど、飢えて死ぬよりはマシだね。やるしかなかった。俺も武士になるほかなかった。だが教えに背くのはやはり。猛虎に殺されてた方が幸せだった？恨みを晴らしたいんだろ？なんだってやらなきゃ。通るぞ。蹴取られれば捕虜が殺される。じゃあ音を立てずに喉をかっ切るしかないね。Erstmal vorretten, hä? Nachher Attentat. Wo ist das gespritzt?お前はどう見る？足を怪我しています。矢が当たりましたね。手負いの熊は死に物狂いだ。抜かるでないぞ。わかりました。後を追うぞ。この地に熊が出るなんて。そうだな。戦火の槍川から逃げてきたのだろ謀反者のせいです。罰として熊の餌にしてやりましょう。う。卑しきことを申すでない。ここで倒れましたね。虫の息です。ああ、すぐ近くにおるな。 Gotta go fast. 気を抜くな。 Gotta go 分かってま fast. す。とどめは私に刺させてください。お前が感情を御せるのであれば、その時は考えてやろいました。う。寄るな。生きておるやもしれん。この焼き傷では死なぬはず。見てください。この傷の跡は矢ではありません。四角？槍川だな。卑怯者、地頭様の背を狙うと。酒井、怒りを抑えろ。人殺しになりたいか、こやつのように。我らは武士だ。ですがおじ上よ、罪人はその命をもって償わせねば。目をそらすな。怒りや恐れで人を殺めてはならん。誉れを胸に切れ。敵を前にして
背を向けてはならぬ。命を奪う時も相手を見据えろ。情けと覚悟を持て。それが侍の姿だ。虚に乗ずるは臆病の印。Scheiße. Jin、どうした？タカを探そう。見つかるわけにはいかん。五感を研ぎ澄まして頭の中まで野党になるんだ。ユナ、あれを。違う、タカじゃない。そうか。あった、檻だ。タカか。見に行こう。違う、タカじゃない。Ah, Moment.
よく中に入れたな。逃げるぞ。話は後だ。行くよ。川まで進むぞ。そこなら安全だ。お主は菅笠衆か。かつてはな。あそこも飯に困ってきたから抜けてきたんだ。志村殿が捕まり、お助けするにも人手が足りん。手伝ってくれ。無理だ。だが菅笠衆に聞いてみろ。筒の氷で猛虎を襲ってるって聞いた。岸平原の近くの海岸だ。こっち。弟を探してるタカという刀鍛冶。お前はない。だが多くが他へ移された。捕虜が移されたって言ったね。どこだ？麻生浦がどうとかって。そういえば鍛冶屋の男を見た。若くてヒゲの生えた槍川の出だったはずだ。嘘じゃないだろうね。鍛冶屋が見つかるといいな。ありがとうございまタカが麻生浦す。で生きてる。壁で囲まれた村か。策もなく乗り込めば返り討ちに遭うだろ友人が手を貸してくれるかもしれない。う。よかろう。まずはタカを救い、それから叔父上だ。ジン、タカならどんな道具だってすぐに作ってくれる。でもその後二人で島を出たい。猛虎のことならば案ずるな。叔父上が止めてくださる。とどまり故郷のため戦え。故郷は私とタカがいるところさ。友人はアザモの氷にいる。ツツとの境だ。そこで落ち合おう。楽じゃなかっただろう。教えに背くこと。なすべきをなしたまで。そっか。志村、お主に労は似合わん。たむかわぬよう民に言い聞かせろ。さすれば縄を解いてやる。己のざれ言は聞かん。殺せ。すべてを失ったつもりのようだが、おいはまだ生きておるぞ。ジン。我が勢が道を塞ぎ、村々の近くには野営を敷いた。すべてを掌握している。おいもじき見つかろう。堺は一生懸命に戦うはずだ。わしもな。大事か。対馬の民はどうだ。お主は父も同然。我が子を見捨てるのはつらかろう。己のしもべにはさせんぞ。eine Technik zu lernen und die Kampf gegen die Mongolen helfen werden. Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. Was haben die da?
Hoi. Was willst du mir zeigen? Ah! Wat is hier? Wow.石川先生は生きておいでなのだろうか。Zeigst du mir noch mal etwas? Oder Jump'n'Run Game, Mann. Holy shit. One hit kill, Alter.
Hm. Ah, komm. よし、いい子だ。Hey! Hoppe, hoppe, Reiter, wenn er fällt, dann schrei. Oh. Ja, kurz noch dort vorbei.旅の安全を祈っております。稲荷の神が守ってくださる。俺が生まれた日、母上が蛍を追う狐を見たそうだ。狐はお稲荷様のお使いと言われてますからね。見かけたら追いかけるのが吉でしょう。そうしよう。では。Merci für den Tipp, das habe ich gecheckt. 亡くなった方々にお悔やみを申し上げ、まさかあなたもお侍？生き残りは他にもいらっしゃったのか。一体誰のことだ？カシネに住んでいるとか。ぜひお会いになられてください。行ってみるとしよう。 Merci. 何かご入り用でしょうか。酒井様、生きていらしたのですね。なんとかな。どこかで会ったか？ああ、いいえ、ただご出陣のお姿を見ただけです。これをお受け取りください。お探しの者へと誘う力があると言われています。それはお主が持っていろ。猛虎が怖くて私は動けません。もし道すがら花を見つけたらここに持ってきてもらえますか。いろいろ染め直しますよ。覚えておこう。助かった。Für was Farbe?素材が足りないようですね。礼を言う。
またお越しください。矢筒を新しくいたしませんか？役に立ちますよ。目的を達せられますよ。Jetzt sehen die aus wie Scheiße, Mann. Jedi, the Fallen Order.石川先生。堺の跡取りか。生きておったとは。菰田で待っておりました。向かう途中で賊に襲われてな。その賊を待ち構えていたと。備えあれば憂いなしと言うだろう。志村殿も討ち死にか。良き男だったが。無事です。しかし囚われの身に望みはあるな。実はその件でお力添えを。できぬ。不肖の弟子に出奔されての。手を貸しましょう。しかるのち何とぞご助力を。遅れを取るなよ。他に生き延びた者はおるか。おりませぬ。では猛虎に手向かう者は。残念ながら他にはござらぬ。なら探さねばな。二人では救出などおぼつかぬ。お弟子殿の居場所は。巴の行く先など知れておる。巴？女子か。生まれは百姓。だが弓は並ぶ者などおらぬ。大主でさえな。ほほほほ。最後にお会いしたのは確か10年前。弟子志願だったな。ご記憶とは。門前払いした奴は忘れぬ。なぜ私ではなく巴を弟子になさった。お主は有望、巴は神道よ。猛虎、太刀を抜け。Zum Werk deine Ort!
んだこやつら酔ったタヌキだ。だが菰田では負けました。目覚めぬ虎ならタヌキにも劣る。巴の足跡だ。来い。中山砦が抜かれた。あの石膏が証拠だ。砦は日吉の近く。次は日吉が狙われるな。争った跡が。襲われたか調べる。矢筒があります。わしが与えた開伝の証だ。血の跡わずかだが。死者はおらぬな。米と泡手つかずだ。不意を打たれたな。どうなっておる。巴が矢筒を捨ておくとは。敵から逃れるためか。捕まったか。では今頃尋問か拷問、あるいはまさか叔父上も同じ目に。恐怖は猛虎の武器。たじろげば奴らの思うつぼぞ。お弟子はいずこにいると。中山だ。砦は近いぞ。わしが菰田におればな。いらっしゃらずばこそ今共に戦える。なぜ負けたかわかるか。けだものには勝てませぬ。それは違うな。この目で見たのです。キューバの道は見るのみにあらず、心を研いで感じるものよ。ここで止まれ。話がある。いかがなされた。この弓は数年前に長尾殿から賜ったものだ。結構な弓です。そうであろうとも、増えての者がかような弓を引くなど考えるだに心が痛む。それほどの品を私に。早とちりをするでない。だがお主の腕次第で貸してやってもよい。戦の前に試しておくか。手前にある灯籠を狙ってみろ。的が遠ければ矢は落ちると教えてやろうし。次は奥の灯籠だ。左だぞ。集中せんか。今のは刀なまずらし。まずだ。さらに遠くの的ではどうかの。やはり早まったかの。ご安心を。次は必ず。どう思った。手に馴染みますな。そうであろう。大事にすることだ。行くぞ。この Wo ist denn 弓 der があれば versteckt? 菰田でも。良き弓だがお戦を決めるのは人だ。武具ではない。猛虎の武具は火を吹くのですぞ。戦いはこれからよ。 Rechts aus dem Nido. Whoop. Whoop. 中山砦だ。お弟子殿がいればよいが。上からなら備えがよく見えよ。 Oh. この辺りがよかろ私が入って門を開けます。あとは共に。う。せいてはことを仕損じるという言葉があるぞ。ではどうしろと。まあ少し落ち着け。奴らは石膏を探しに兵を出すはずだ。門を開いた刹那に飛び込むぞ。長引けばそれだけ巴殿が危うくなります。心配は無用だ。戦場をよく見ろ。何か役に立つものはないか。旧兵の数が多い。だが腕前はわしらが勝る。松明を撃ち落とせば火花が飛びましょう。火事を起こせるな。
まるで痛手を与えられるやも。やるかいはあるの。蜂の巣だ。いれば足止めになるやも。針と矢で猛虎を穴だらけにする算段か。門が開いたら敵を引きつけろ。矢の雨を降らせてやろう。しかる後に乗り込み巴殿を救う。よし、あとは待つのみ。門が開きます。わしの合図を待て。まだだぞ。今だ。奴らをメイドへ送ってやれ。まずだな。中にも敵が。すぐに消す。そして巴だ。Oh. Ey, ist gut, ich habe es gecheckt.
Sorry, Dude. Machst du viel? Ich bräuchte nämlich, weil... Oi. Das habe ich gesehen.捕虜を撃つとは。縛られ矢の的にされたか。巴は。待て、これは巴のもの。辺りを調べろ。いや、もうこの矢ではない。これは巴の矢だ。確かですか。鹿の角の矢はずはわしが教えた。海わしの矢羽もな。弓を奪われたのでしょうか。それにしては狙いが正確。猛虎の兵なんぞにできぬ芸当だ。巴に弓を使わせたのか。誰かが住んでおったようだ。女子の衣服。巴のものだ。釈放されていたのか。なぜだ。巻物。猛虎の言葉で弓について書かれている。あなたの名もここに。わしの教えを猛虎に売ったということか。聞こえたか。島のものです。Bonjour. 寒い。女を探しておる。弓取りだ。俺と同じ檻にいた女です。でも奴は解放され弓を受け取ると
女房を殺しやがった。他の奴らも。あのムクロ、己の腕を敵に売り込み寝返りおったか。頼む、痛えよ。死にたくない。長いは無用。行くぞ。殺しておればなんと。自由を得るため巴は敵についたのだ。なぜそのような。先生、わしが追い詰めたのだ。追い詰めた。ご説明を。先生、お答えください。わしを襲ったのは賊ではない巴だ。なぜ。武士の本懐を理解しておらぬからだ。あなたのせいで寝返ったのでは。己に何がわかる。本意をお聞かせください。わしの弓術を猛虎に奪われるわけにはいかぬ。ならば止めねば。お主の助太刀はいらぬ。いや、いるはずです。勝利は人がもたらすもの、武具にあらず。お主も立派に育ったな。巴を仕留めるぞ、わしのやり方でな。そして叔父上の救出にお力添えを。まあ約束しよう。手はずを整えておく。時が来たら道場の者を探せ。対馬随一の女武芸者だ。So. In dem Fall würde ich mal meinen. Auch wieder bis zum nächsten Mal. He? Gebt ein Like, nicht vergessen. Merci vielmals fürs Zuschauen. Tüdelü!